どうもこんにちは、経営志向派の吉田です。お願いします。はい、今日の動画はですね、漫画やドラマで教えてくれないそこのとこということで、今回ですね、警察の階級について皆さんと一緒にシェアしていきたいと思います。ではね、もう早速なんですけど、いきたいと思います。はい、じゃあ、まあ早速ね、説明に入っていきたいと思います。今までこのメトポリの動画に、まあ、いろんな部門の方でしたり階級の方に、まあ、ご出演していただいたんですが、まあ、巡査長の方、巡査部長の方、警部の方でしたり警部の方にも、出演していただきました。で、このメトポリを、まあ、見てくださっている方でしたらちょっと薄々感じていたかもしれないんですけど、まあ、ドラマや漫画でよく〇〇警部補、〇〇刑事、〇〇警視正みたいな感じで、まあ、呼んでいる、まあ、シーンや、まあ、こう場面を、まあ、見たことがあるとは思うんですが、実際には、呼んでいません。で、まあ、早速、まあ、こちらをね、まあ、ご説明したいと思います。まあ、警察には、9つの階級があります。巡査から始まって、まあ、警視総監までの、まあ、9つの階級に分かれているんですが、じゃあその先ほど階級では呼んでいないと、まあ、言ったと思うんですが、じゃあでは何と言っているか、ごめんなさい、大まかに分けて警察署と警察本部で読み方が違うんですね。ちょっと難しいんですが、まずその警察署の呼び方からご説明したいと思います。こちらが警察署の呼び方です。警察署は巡査から、場所によってはその警視正まで在籍をしています。巡査は巡査長は班長、私でしたら吉田班長または吉田くん吉田さんというふうに呼ばれています。巡査部長は主任でしたり、なんとか部長、なんとか長さん、この部長の長を取ってなんとか長さんというふうに呼ばれています。まあ、例で挙げるんでしたら、あのメトポリに一緒に手伝っていただいている小西部長ですね。小西部長は小西主任、小西長さん、小西部長というふうに警察署で呼ばれます。警部補は係長です。警部は、課長または代理です。警視は、署長、副署長、課長です。警視正は署長です。基本的に、まあ、分かる通り、まあ、階級では一切呼んでません。本当に難しいんですけど、続いて警察本部の呼び方になります。こちらです。はい、もう文字がたくさん、もうたくさんあるんですよ。これ本当に下からですね、巡査長は、警察署とは変わらずに班長、吉田くん、吉田さんというふうに呼ばれます。で、巡査部長から先ほど警察署では、主任というふうに呼ばれているんですが、警察本部では部長か長さんというふうに呼ばれています。警部補の方に1個上がってきて、こう主任が上がってきてるんですね。で、1個ずれるような形になります。警察本部ですね、警部補は主任、警部が係長、警視が課長、理事官、管理官、警視正が参事官、課長、警視庁は、方面本部長、学校長、部長、参事官。ここの部長は巡査部長の部長ではなくて、例えばですね、刑事部長、生活安全部長の部長です。警視官が副総監部長、警視総監が総監というふうに呼ばれています。これ結構難しいんですけど、私警察署勤務の方が長かったので、最初来た時にですね、ここがすごい慣れなくてですね、今まで巡査部長、まあ、上司の方を主任というふうに呼んで、警部補を係長っていうふうに呼んでいたので、最初来た時ちょっと間違えそうになりましたね。今メトポリで、まあ、一緒に撮らさせていただいているのは本部勤務の方が多いので、こちらで呼ばさせていただいています。これを見てくださったら、結構分かりやすいですね、今後動画がですね。あ、この人はこの階級なんだっていう風に、まあ、思っていただけますね。はい、警視庁はですね、警察官だけではなくて警察行政職員もいます。で、警察行政職員にもですね、また呼び方があるんですよ。で、それがこちらになります。警察行政は職員は主事、主任、副主査、主、あ、感じた、主、あ、
主事、主任、副主査、主査、副参事、参事というふうにあるんですよ。この真ん中の列が警察本部ですね。こっちの右列、右、見たら右か、右は、警察署での呼び方です。主事はですね、警察のその巡査、巡査長と同等階級なんですけど、その班長というふうな呼び方がないので、〇〇くん、吉田くん、吉田さんというふうに呼ばれています。主任は巡査部長と同じ同等なんですけど、まあ主任というふうに、これはどちらでも、まあ、両方主任というふうに呼ばれています。で、副主査がまあ警部補と同等ですね。で、ここは、警察本部ですと主任、警察署ですと係長というふうに呼ばれます。でこちらの主査、警部と同等クラスですね。じゃあ、警察本部ですと係長を、警察署ですと、まあ、代理というふうに呼ばれます。副参事、これは警視ですね。警視と同等ですね。本部は管理官というふうに呼ばれて、警察署ですと課長というふうに呼ばれます。で、最後にですね、参事、参事はですね、警察署にはいないので、警察本部にしかいないんですね。参事は参事官か課長、まあ、理事官というふうに呼ばれます。皆さんついていけてますか？ちょっと結構難しいんですけど、私も難しいと思ってます。はい。他にもですね、まあ、機動隊は機動隊の呼び方があって、警察学校は警察学校の呼び方があるんですね。もう結構いろんな呼び方があって、ちょっと難しいんで、まあ、今回は、まあ、大まかに警察本部と警察署での呼び方をご説明します。おいおいですね、いろんな呼び方を、まあ、説明できたらなというふうに思っています。はい。今後ですね、まあ、メトポリを、まあ、見る際に、まあ、こういった、まあ、ところを、まあ、見ていただけると、まあ、さらにちょっとその動画が面白くなるんじゃないかなと思いますね。まあ、ドラマとか漫画ですね、そこにもまあリンクさせて、あ、これ本当は実際こういう風に言われてるんだっていう風に見ていただけると、すごい面白いと思います。はい。今回は漫画やドラマで教えてくれるそこのとこということで、階級のご説明をいたしました。少しでもちょっとためになったら、面白いなと思ったら、高評価、チャンネル登録の方、よろしくお願いします。以上、メトポリでした。またよろしくお願いします。